あなたの抹消が決定されてしまいました。え？判断早くね？ですがその瞬間、その世界のミルボーチャンネルなるものと、あなたの動画が確認され、法にのっとり執行が中断されました。わしを消せばチャンネルも消えるから。大臣たちめ、わしに手出しできなくなったにゃ。これにより決定は取り消され、あなたの帰還も条件付きで許されました。マジで帰れるにゃ。その条件とは、大臣たちを納得させるだけの多くの信者、つまりチャンネル登録者を集めることです。帰るためにはチャンネルを人気にしろっと。きつくね。